マタイ4の17から22節まで読みます。マタイ4章の22から17から22まで。開きましたか？では声出してどうぞ。その時からイエスは悔い改めよ、天の国は近づいたと言って述べ伝え始められた。イエスはカリラヤ湖のほとりを歩いておられた時、二人の兄弟ペトロと呼ばれるシモンとその兄弟アンデレが湖で網を打ってるのをご覧になった。彼らは漁師だった。イエスは私についてきなさい、人間を取る漁師にしようと言われた。二人はすぐに網を捨てて従った。そこから進んで別の二人の兄弟、チェベダイの子ヤコブとその兄弟ヨハネが父親のチェベダイと一緒に船の中で網の手入れをしているのをご覧になると、彼らをお呼びになった。この二人もすぐに船と父親と残してイエスに従った。アメン。で後ろ行きまして、テモテ1の手紙。テモテ1の手紙、リショ。リショの5節より7節まで読みます。テモテ1の2の5節より7節。開きました。ではどうぞ。神は唯一であり、神と人間との間の仲介者も人であるキリストイエス、ただお一人なのです。この方はすべての人の贖いとしてご自身を捧げられました。これは定められた時に出された証です。私はその証のために宣教者、また使徒として、すなわち異邦人に信仰と真理を説く教師として任命されたのです。私は真実を語っており、偽りは言っておりません。アメン。祈ります。主なる神様、今日もこの礼拝を、そしてこの礼拝に出席している一人一人を祝福してください。あなたのしもべとして呼ばれて今日神学校に入るすべての子どもたちにも特別主の聖霊の油注ぎをお許しくださり、肉の思いや力をはるかに超えて働く主の聖霊によってあなたの御心に従い、あなたの御心を成し遂げるところに用いられる清くて正しい器となりますように、助けてくださり、今日もあなたはあなたの聖霊によってしもべの口を通して愛する者どもが一緒の間心得ておくべき真理の言葉をはっきりと語らせてくださり、あなたの聖霊によってあなたと一致を今より後永遠に保ち続けていくことができますよ、祝福してくださり、たったの一人も立ち出する者が出ることはなく、最後の最後まで共に呼ばれて、共に用いられて、共に栄冠を受けることができますよ、助けてください。主イエスの御名でお祈りいたします。アーメン。ハレルヤ。これが何かご存知ですか？新学生の願書が第一期生までから今までのこういうふうにね、感触全部ありますね。もうすでに進学校が終わって今用いられ
れる人もいれば、今神学をやっている人もいれば、今日から神学に留学する人もいますが、しかしこの願書をこの世に出したのにもかかわらず、途中から離れてしまい、倒れてしまい、乱れてしまって、今は主の霊とともに主が計画された道を歩めなくなっている人もたくさんおりますよ。特別今日考えてもなかったのに、主がこれを今日これを持っていって、今日皆さんに見せてあげなさいと、共に始まったから共に最後までいけるとは言えないと。脱落するものが必ず出てくる。前もって警告をしても、また時間がだったらまた出てくる、また出てくる。今日初めから皆さんにはっきり言いますが、神学に入る人だけじゃなくて、一般信者の皆さんも、今からのうちイエス様来られるまで、あるいは天の御国に肉体を去るまで、聖霊によって歩み続けて、必ず救われる人になりますように、まずイエスキリストの皆で祝福いたします。アメン。これをめくりながら、先ほどね、感無量でしたが、心が痛かったね。心が痛かったね。今日皆さんに主が伝えるように命じられた言葉をまず紹介しますが、まず今日神学生宛てにこの語られる言葉だけども、本当は信者みんなが聞くべき話。アメン。まず皆さんを呼ばれた方がどなたであるか、これに対する意識をはっきりとすべきだ。今3人ともここに座ってますが、この教会来るまでは神学校に入るなんてことを思ってもなかった。ある時点で時が近づいたら、主が牧師を感動させて、牧師に先に示しておいて、主からいただいたことに基づいて私は本人たちに勧めた。その後本人たちが祈って、本人たちがイエス様から直接メッセージを2度以上いただいて、そして神学校に入る決心をするようになったんですよ。でしょ、違いますか、あんまり女っぽくアメンと言ってもダメだよ。この時間からしもべに向かう、しもべの道、ハレルヤ。私は女だわ、こんなしもべについていけないよ、ハレルヤ。信仰の道は力と確信ですよ。負けちゃいけないし、心乱れちゃなりませんし、肉体の命までかけてでも歩くべき道だから、確信がないとダメなの。ハレルヤ。皆さんが今後しもべになるときに、確信のない弱い弱々しい、あの柳越しのような、そんな風に吹かれて揺れ動く、そんなしもべになっちゃ困りますよ。アーメンですか。声から変えなさい、今日から。アーメン。じゃあ皆さんを呼ばれた方は、他ならぬパンノの王であり、パン主の主であり、創造主の神の聖霊様です。アーメンです。牧師が進めた時に逃げないで、牧師の勧めをそのまま受け入れて従ってみたの、祈ってみたんです。そしたら聖霊様が本人たちに示してよかったんです。そして今まで考えてもなかった道、自分たちのこれから運命的な道が神のしもべの道であることが分かったんです。まずここで自分たちを呼ばれた方は牧師じゃなくて、万軍の主なる神であり、その聖霊によってそれが示されたということ、これを一生の間心に収めておいて、絶対に忘れてはなりませんよ。
このように頑張っていけば間違いなく最後まで勝利して生きることができるんです。アーメンですか？もし皆さんがここで拒んでいたならば、逃げていたならば、揺れていたならば、まだ確認ができてないはずだし、まだこの道に入ろうともできないはずであります。しかし神の法則によって進められる時に祈ってみたら、自分でそれが分かるようになったの。呼ばれる前と呼ばれてからのことを考えてみれば、運命が変わる話、運命が変わる、運命が変わる話なんです。ハレルヤ。もし皆さんが命じられた道を信仰で歩み続けて最後までちゃんと正しく行けば、神の国では王座につきます。ハレルヤ、アーメン。そしたら運命が変わる。日本人の一人として生まれて、神のしもべと呼ばれて、使命を果たして肉体を去ると、冠をかぶされ、永遠に100年200年じゃない、生きても生きても終われよ、無限に王様のように生きていきますよ。今の頭ではそれが想像ができない。その一部も想像ができない。今の頭では神の国に行けばね、この環境が違うの、空気が違う。こんな空気じゃありませんよ。空気すらもうおいしいの。やってみてよ。臭いでしょ。神の国に行けば空気も違うし、風も違うの。風が肌に、触るその感覚も違うね。着てる服の感触も違うんです。今の頭ではどうかな、考えられない。牧師はその一部を少しずつ味わわせてもらったんです。もう言葉で表現できない、それは。じゃあ。そして、世界中の人々が、このように米の、うん、いや、砂の粒のように小さく集まっているときに、皆さんは、イエス様と並んで、話ができて、身分が違いますよ、身分が。主イエスが、地の果てまで世界中の人々を数億万人を見せてくださるときに、その一人一人はみんなこんな小さく小さい、砂のように集まってる。でも自分はイエス様と並んでる。考えられないでしょう。その日が来るように頑張ってください。皆さんにもその日が来るように頑張ってくださいよ。しもべじゃなくても、中世や直世では、天国では同じくなりますから。しもべと呼ばれたのは、勤めです、仕事。神の仕事の目に呼ばれたんであって、神のしもべと呼ばれてなくても、一般信者としても、ステッパノのように、ピリポのように、中世を尽くせば、同じ栄冠をいただけるようになることを信じまして、永遠なる人生を今より設計しながら、間違いなく正しく生きる人になりますように。イエス・キリストの皆で祝福いたします。祝福いたします。アーメン。神が生きて働く神じゃないとすれば、私は一日も興味がない、この道。本当にたったの一日も聖霊との交わりがなしに生きる日があれば、俺はもう耐えられない。もう毎日、いや、一日にも何度も何度も油注ぎがあったり、聖霊様から触れられるから、この道を喜んで、本当に私は体は疲れることがあっても、気分、感情、心がこの道を歩むからといって疲れたことは一回もないの。いつも気分、感情、心は霊的にはもう破裂しそう、ワクワク。私はよく道を歩きながらも、天下をこう眺めてみても、私というものはもう影、あ、この影、こういう存在なのに、天地を作られた神様は私をしもべとしてお呼びくださり、日本選挙に回してくれた。考えるだけでも、この頭では理解ができない。超幸せなの。それを感じれる人になりますように。ハレルヤ。アメン。主がおっしゃったのを祈っていたら、我々を呼ばれた方がどなたであるか意識がないって信者たちに、
신学생たちにも、しもべたちにも、信者たちにも、誰が我々を呼んだのか、誰が我々を今呼んで、導いて、共にしようとしているのか、意識がない、あんまり。それが意識できれば、皆、信仰が正しく熱くなるはずだし。皆さん、今日、例えば、電話、あるいは電報、手紙などが来て、すぐ早速、皇居に入りなさいと。連絡が来たら行く行かない。嘘つくな。行くでしょ。皇居に入れ。あなたを待ってるという連絡が来ると、何をさておいて行くでしょ。行くと言って。言いなさいよ。言いなさい、嘘つけ。ハレルヤ。俺だって信仰がなければ行くよ。そうじゃありません？大統領官邸から連絡が来ると、今すぐ来なさいと。行くでしょ？嘘を隠すなよ。うん。いや、それ悪いという意味じゃないの。それはいけないことだという意味じゃない。行くの当然ですよ。喜んで行くでしょ？あ、大統領が俺呼んでるよ。人に電話までして、報告までしてから行くじゃないの？行くのは当然ですよ。もし官邸から呼ばれたら行きなさいよ。しかし我々は万軍の主なる神様に呼ばれてますよ。アーメン。水曜日に皆さんを待ってる方はイエス・キリストですよ。私よりイエス・キリストが万能の王であるイエス・キリストが皆さんが礼拝に来るのを、祈りに来るのを待っておられますよ。これを意識していきなさい。日々日々をずっと。たとえ理解できない頭の容量不足で、頭の力の弱さで疲れることがあっても、これをちょっと意識して疲れても行きなさいと。ん？皆さん、子供と大人が付き合うのは子供には疲れることなの。大人のことついていけないから、子供としてね。そうでしょ？うん。私が難しいこと喋ったら、うちの生徒が何と意味それ？聞くんですよ。意味がわかんないから。子供には美味しくない。面白くない、疲れる話をしてるから、大人は。しかし、こういう大人についていけば、自分も成長できるんですよ。いつも子供と通して生きてると成長できないの。アメン。子供は大人と付き合うのが多少疲れるだけでも、やっていけば自分がいずれは勝利するの、成長するの。神のことを理解できませんよ、疲れます。しかし、神と共に生きていけば、いずれは我々が神の水準になるんだということ。今悟りまして、信仰生活は力ねながら、しかしその先々のことを考えてやるべきですよ。アーメン。ハレルヤ、目を開けて。皆さんと私をお呼びし、今待っておられる方がどなたですか？牧師ですか？違うんですよ。この間、異牧師に、兄弟、異牧師の生徒が、何、牧師がイエス様のように見えると、びっくりしましたよ。牧師がイエス様に、全然こんなイエス様じゃないの。比べが的なイエス様なの。イエス様は素晴らしくて。牧師はイエス様の足元にもついていけないの。アーメンです。牧師はイエス様に比べたら、ゴミと一緒、ゴミ。イエス様はそんな方じゃない。こんなゴミのような存在じゃない、イエス様は。イエス様の本当の姿を、2000年前、犠牲されるために世に来た時の、そういう姿、顔じゃなくて、イエス様の本来の姿を、神としての姿を見ると、まともに見ることもできないの。栄光に輝いてよ、眩しくて、その前に立つのも恐ろしいぐらい素晴らしかったの。ハレルヤ。そのイエス・キリストが、イエス言った。目が真珠のように、いや、炎のように輝く方が、皆さんを待ってるんですよ、皆さんを。それで、皆さんを神学校に今入れてるんですよ。これを絶対忘れちゃなりませんよ。アメン。だから、主がおっしゃったのは、まず、あんた方を呼ばれた方がどなたであるか。神学生。信者たちを呼んでいる方、待っている方がどなたであるか。
意識しないから、信仰がいいかに意識しないから。礼拝の時にも祈りの時にも、すべての時に主が皆さんを待っていて、皆さんを見ていて、待っていて、求めていることを本当に意識していれば、下手なことできない。準備作れない。アーメンです。世に走れないの、悪魔についていけないの。比べができない存在が皆さんを待ってるから、怖い顔だで、愛に満ちた、祝福に満ちた、すべてを手に握って、金もここにあるし、命もイエスの御手にあるし、権威も力もイエスの御手にあるし、運命がイエスの御手にかかってるのに、どこへ行くでしょうか、人々が。ここに来るしかない。意識しないから、忘れるから、大体勝手に歩くの。命のないところでさまようの。滅びるところに一生懸命走り分けるの。ハレルヤ、ええ、真央ちゃん、長尾さんと吉江先生が迎えに来たから教会来たの。今日もイエス様に呼ばれてきたの。こういう話ですよ。土地だぜか、土地。何がそうですか。長尾に迎えられてきたの、教会に。長尾さんに連れてこられたの。吉江さんに連れてこられた。聖霊様に呼ばれてきた。自分の考え、選択で、それに応じて。ハレルヤ。結構いい娘だね。ハレルヤです。他ならぬ、イエス・キリストの聖霊が一人一人を呼んでます。アーメンです。聖霊に呼ばれ、感化、感動される人だけが、イエスの前に出てくることができるの。絶対に聖霊に感化、感動を受けて、導かれる人じゃないと、教会に来れないの。悪魔に招かれる人は、今、外で、イエス様を忘れて、一生懸命、地獄、行きたくないけど、行くしかねえじゃないか、と。行きたくないけど、行くしかないんだ、今の状況が、と。こう言いながら、つぶやきながら、地獄に向かってるの、悪魔についてよ。意味が分かりました？深く悟りまして、日々の信仰生活を、今日から正しく、間違いなくやっていきますように、イエス・キリストの皆で、祝福いたします。ハレルヤ。主がもう心に決めたの、心に。何を？2017年度にはもう流れを変える。皆がイエス様の証人となるように、皆がイエスを語るように、皆がイエスを口だけで実際に結果を持って証しができますように。ねえねえ、私がイエス様を信じたらこうなったよ。イエス様に出会ったら、イエス様と交わったら、祈ったら、信仰生活したら、こう立った、こうあった。こういう経験を持ってイエスをはっきりと述べれる。そういう人にみんなになってもらいたいって。今年からはよ、今年からは。今は終わりの時代にもう激しく流れが変わってますよ。今は主がもう飛行機が着陸体制に入ったの、着陸。ずっと今まで通りに飛んでいかないの、同じ高度で。もう今、おる、うん、成田、あるいは羽田に、降り立つために今飛行機が着陸態勢に入ってもう下がってるよ。高度を下げてる、高度を今。いつ着陸するか分かんないの。いつ主イエスがいきなり来られるか分かんない時代になっています。だから目を覚まして、我々をお呼びされた方がどなたですか。イエス、イエス様であり、イエスの聖霊ですよ。イエス様は今天国におられるの。今ここで皆さんに関わってくださる方は聖霊様ですよ。ハレルヤ。アーメン。祈る前には聖霊の感化感動示しがなかったでしょう。アーメン。心開けて神の御心は何ですかと祈り求めたときに、三人とも神から答えが来たんですよ。こういう生活を続ければ、これからも間違いありません。でも今度大きくなったら強くなったら、牧師は何を言っても、牧師、私も祈ってます。私も神から答え受けてます。こうなったらもう滅びですよ。アーメンできますか？これすごい重要ですよ。
大きくなったらもう自分が神との個人的なやり取りができると言って言うことと聞かなくなる人々をたくさん今見てきてます。あんまり長くいけないの、あんまり長くいけないうちに倒れてしまいます。最後まで忠実して私に忠実するんじゃない、私に聞くのは主に従うことなの。教会は秩序があります、秩序があります。アメンですか、うん、ある時には自分が答えを受けていても牧師はまずこれをやりなさいと言われたらアーメンと言ってやれば神様が喜ぶの。訓練がある、訓練。どんな訓練？秩序に従う訓練が必ずありますよ。アーメンですか、ええ、女と男はすなわち何この夫と奥さんは妻は平等ですよ。しかし秩序のために神様が妻を夫に従わせることがあるの。秩序のためによ。こういうことが悟る人になりますよ。イエスの皆で祝福いたします。アメン。旦那をもっと愛し奥さんの方は愛さないんだ、差別するんじゃない。神様が平等に愛してますよ。でも家庭という秩序のために妻を夫に従わせることがあるということなの。アメンですか。このようにすべての組織は秩序があって神様が秩序のために従わせることがあるの。こういうことまで分かると最後まで正しく行くことができますよ。何も知らないときには教えると、ああ分かりました、アメンアメンと。自分が祈って答えを受けて神様聖霊によって生きるようになれば今度は自分の頭を持ってあげて言うことを聞かなくなるの。牧師あんただけだって私も祈ってますよ、私も答えを受けてます。こうなったらこれだよ、これ。ハレルヤ、アメン。これすごい大事な話なの、すごい大事な話。これが理解できない、悟れない人は実際に訓練を通して厳しい訓練を通してこれを主が悟しますよ。そうじゃないとごっちいることはできませんから。ハレルヤ。じゃあ忘れてませんか、皆さんと私をお呼びくださった方はどうなったですか。うん、絶対忘れないで自分の声が自分の脳裏に自分の心にちゃんと収まるまではっきりと言いなさい。もう一度、大丈夫かな。忘れませんよ。光栄だと思ってくださいよ。アメン。光栄だと。神が一人びとりをのために計画を立てた。ある人はしもべ、ある人は信者、一般信者、ある人は日本宣教師、ある人は韓国。こういうふうに主がそれぞれある人に対するその人の人生の一生、生涯においての計画を主がいつ立てたのか、詩編138の5から16を8まで見ると、今開かないよ。詩編138の15から17を見ると、創世以前だけじゃなくて我々がエペソ1の4節以下では創世以前だとあります。創世以前、要この世を作る前に。それで詩編では皆さんと私がお母さんの母体に、お母さんの母体に雇って人間として形作られる一日も、形作られて一日も経つ前にと言って、まだすなわちまだ妊娠もしてないうちにと言う。我々が妊娠もしてないうちに主が我々の人生の計画をも立てた。それがいつなのか、創世以前だと。創世以前の計画によって今この世の終わりに呼び出されてます、呼び出されてます。隠れているなよ、日本人として隠れているなよ、もう出てきなさい、出てきなさいと今呼び出されてますよ。これははっきりさせてくださいよ。アメン。宇宙万物を設立する方が皆さんを呼んだ方です、呼んだ方なの。でも宇宙万物よりももっと皆さんのことを大事にしておられる方なの、その方が。その方がご自分がなさるべき仕事、
ご自分がなさるべき仕事をイエス・キリストにしかできない仕事を皆さんに任すためにお呼びくださったこと、これを忘れませんように。手元1の手紙の2の骨折に以下でにありましたね。なんと神と人間との間がどうなってる、引き離されてるの。神がおられ人間がいるんだけども、別々にの別々に、人が神から離れて地獄に行く運命になっていて、神様とは関係が切れてる。この神との関係が切れてる神様と人間を再び仲介してつなぎ合わせる、結び合わせるための仕事ができる方が唯一ただお一人いるんだけど、その方の名前がイエス・キリストなんだ。信じますか？イエスという名を持ってこられた方がキリスト、王であり救い主であり、神によって神の霊が注がれた唯一の方なの。ハレルヤ。この方が万能の王であり万主の主であるの。この方が世に来てなさった仕事は、神と関係が切れている人間ども再び神様に戻す仕事なの。ハレルヤ。これができた方がどなたですか？イエス様なの。イエス様お一人にそれができたの。イエス様以外にはそれができるものが存在もしないんですよ。このイエス様がなさったことを、天に昇ったイエス様の代わりに、この世に生きている間に代わりにイエス様の仕事をやるのがしもべと呼ばれたもの。アーメンです。だからイエス様が万能の王であるイエスの聖霊にしもべと呼ばれて神学校に入ったということは、イエス様の代わりの仕事をするためだということなの。この仕事は世にいる王様の大統領の仕事よりも比べ自体できない、相当絶する素晴らしい仕事なんです。ハレルヤ。アメンですか？これを忘れてなりませんよ。絶対興奮しないこの顔を見なさい。あなた方は何をもって誘惑すれば興奮するの？この手形、この手形、このお金、今心の中では興奮してるでしょ。ハレルヤ。王様になれぐらいじゃないの。イエス様が私に連れてきなさい、人間を取る漁師にしてあげる。すごい。人間を取る漁師。人間を取る漁師の役ができるのはイエス様しかないのに、イエス様についてくる者にそれを、その務めを任すという、任す。ハレルヤ。ね、これはね、今皆さん、今が見たらもうみんな死んじゃうのに気絶するの、今これを。これはどんな大きさ、どんな深さ、どんな素晴らしさであるかを今見ればもう気絶して、3年経つまで起き上がるができないから、今主が見せてください。ハレルヤ。アーメンです。今見ることはできないほど、そこではできないほど素晴らしい祝福なんだ。信じますか？私がしもべと呼ばれたのが1992年の9月でしたね。祈り始めたのは93年の1月です。93年から、今は2017年だから24年経ってます。24年も経ってて、24年もイエス様を求めてきたんだけど、求めれば求めるほど、想像ができないほど、この道、感謝です、感謝。それで希望が、行けば行くほど希望が熱くなる、熱く。この年になれば大体希望があってももう諦めるでしょ。もうそろそろ人生片付けながら老後の悠々自適な生活を静かに考えるときに、私はもっと今もっと心がもっと熱くなってるの。なぜなんでしょう。イエス様にそれが確認ができるから、確認ができるから、
うちの教会はこれから借り入れができる。本当にこれから本場で本番です。本番、ハレルヤ、これからが本番だから。楽しみなの、楽しみ。果たしてこれからどうなるのか、それが楽しみなの。うん、私を見ても皆さんを見ても、いやーこれで間に合わないな、俺もう年だし、あの人たちもいくら言ってもすぐ聞かないし、ああこれで間に合うのか、こっちだけを見るともうダメなの、ダメなの。でもイエスの働きを見ると、はあ、なるほどなるほど、大丈夫大丈夫。意味分かりましたか、意味が。ハレルヤ。今年から本番に入りますから、主が生きて働くことはもう確認ができて、できて、できすぎて、もう間違いないということは分かったから、年、陸大的な衰弱と関係なく、霊的には、精神的にはもっととなります。もっと熱くなるし、もっと強くなるし、もっと結果が、素晴らしい結果が得られるようになるんです。ハレルヤ。信じますか。信じましょう。イエス様が王、万能の王であるイエス様がなさるべき仕事を皆さんに任すために、皆さんをしもべとしてお呼びくださったの。今まではそれにどうなのか、どうなのか、永久に昔、世を作る前から神は全部計画してあるのに、それに気づいてもなかったの。今まであんたは何年教会変えたの。何年、教会歴、信仰歴8年、8年ぶり、8年だって今やっと分かって、今自分の道を探し当てたの。今までは迷ってた、迷ってただけなの。話は分かりますか。俺は黙っていればまだずっと死ぬまで自分勝手に歩いたらどうするの。意味分かりました。君は何年、6年間教科通っても自分の道がこっちなのに、他のところでうろうろしたんだ、他のうろうろ。それで自分はクリスチャンだと。それ正しいですか、正しくないですか。自分で判断してみてよ。聖霊に導かれて神の御心通りに生きるのが信仰生活なの。アメン。そうだなければ信仰する意味がありません。結果が出るから、時間が経ったら、時間が経ったら結果が出ますよ。結果が出るときは、はい、行こう。賛美も出ないし、祈りも出ないし、ああもうイエス様信じてた結果はこれなの、こんなもんなの、こうなっちゃ困るでしょ。みんな一緒に、今のうちより聖霊によって御心通りに生きる信仰生活に立ち返りましょう、立ち返りましょう。アメン。クリスチャンになってからさまよい続けているのいっぱいいるの。こういうのが分からないとは、クリスチャンは形ばかりで本当は勝手にさまよってるの、勝手に。この3人も今までそうだった。今から本物のクリスチャンになる。今から本物のクリスチャンになるの。なんで、自分たちの道がもう分かったから。呼ばれていても気がつかなかったの。例えば社長が仕事しないで、いつも他のところでうろうろしていればどうなりますか。みんな勤めがあるの。社長は社長の勤め、大統領は大統領の勤め、軍人は軍人の勤めがあるでしょ。でもそれを忘れて、あるいは気づきもしないで他のところでうろうろしていればどうにもなりませんよ。霊的にもこれがあることを悟りますように。イエスの皆で祝福出します。アメン。それから皆さんは自分の信仰を守るだけじゃなくて、しもべとなれば神の羊の群れを任されるの。信者たちが自分の子供ではなくて神の子供なの。神の子供たちの運命を、地獄に行くか天国に行くか、神の子供たちの運命、神の羊の群れの運命をしもべたちに任すんですよ。任す。なのに本人たちが正しくいかないと、
自分に任された人の運命まで共にみんな集めて地獄に連れて行くの。とんでもない怖いことをしもべたちが今たくさんやってますね。ただイエス様だけが天と地と人間との間の仲介者、取りなしの唯一の神なのに、イエス様以外にも救いがあると今世界的に有名な牧師たちが今語ってますね。偉そうに。このままだと地獄行くのはもう決まっちゃってる、決まっちゃってる。過激なほど多くの何億という信者たちがそういう話に、そういう話をするとなんでみんな喜ぶの？そういうのがいけないと言えばみんな怖さってる。でもそういうの話をするとみんな、なぜこうなるでしょう。霊的に感覚が違うから。 今の世の中はすごい怖い。今の世の中は神様がこう何よ、ふるいに身をかけてこう殻と穀物を今分けてるの。イエス様は空中に来る時にあげられるものと残されるものを今分けてますよ。それを分ける作業は何ですか。また24章に出てくる主イエスの再臨の前の前兆なの。7年間なんと違いますよ。7年間なんと違いますよ。7年間なんは地獄に行くものと天国に行くものを分ける、これが7年間なんなの。今の再臨の前の前兆は何です。再臨の時に挙げられるものと残されるものを分ける作業です。意味分かりますか。まだ分かんないでしょ。難しいですよ。分かるまで勉強して。ハレルヤ。アメンです。はっきり言いますよ。今前兆はもう始まって、10年前から始まってますよ。イエス様再臨の前に世界中からいろんな出来事、いろんな事故とかが、天災震災が多発してますね。ずっと毎年続いてます。これは主イエスが空中に来る前に起きる前兆なの。今なんでこういうことが起きるの。挙げられるものと残されるものを分ける作業です。だから今牧師も信者も、ああこれは私たちは見ても神じゃなくて我々が見ても、ああこういう牧師はこういう説教はこういう信者はダメだということがもう見えるようになりますね。これが何年か前からはっきりもう見えています。名前まで言えるように見えてきています。空中再臨前の前兆が始まっているから、今から信者個人個人もしもべになる者どもも空中再臨の時に挙げられる信仰にまず自分が立つべきです。それからそういう正しい信仰を人々にも伝えていくべきです。今はそういう時代になってきてます。ハレルヤ、アメン、ええ、こういうのが悟ってから聖書を読んだりまた世の中を眺めてみると、ああ今までモヤモヤとしてたのがはっきり見えてきますよ。ああ本当に信仰生活はこういうふうにしちゃダメだということも自分でも納得できてはっきりと見えてくるの。そうなるまで祈って説教を正しく聞いて目が開きますように頑張ってくださいよ。頑張ってください。アメン、ええ、ですから今の世の中はこういう分ける作業、挙げられるものと残されるものを分ける作業を今神様やってるから、自分たちが妥協しないで、いえああいう偉そうなこと言ってる牧師たちのようにならないで、たとえ迫害受けても、たとえ人気がなくても、たとえ葉っぱばかりしないでついてくる本物はわずかしかなくても、殻と穀物を分ける作業をすれば、殻の方がいつも多いの。殻が多い。信者たちの中に。救われない人が多いということなの。ですから、集まってくるのが少ないからかかりしないでよ。本物、それは全部本物だったら、殻ばっかり集まるところより霊的に見れば比べていけないとこっちが勝利で、こういういろんなのを皆さんが知らねばなりませんし、今の世の流れを察知しなきゃならないし、この中でどうすれば生き残ってどうすれば天に行けるかをはっきり自分で判断できる信仰に立たないとダメなの。これから見てみなさい。今はっきり言いますよ。
聖霊様は強く働くようになりますが、悪魔ももっと激しく吠えだける獅子のように何もかを食い尽くすために見えないところで働きかけるようになりますから、気をつけてないと一瞬に倒れてしまう。目を覚ましていないと一瞬に倒れてしまう。倒れながらもおいしいな楽しいなと言いながら倒れるの、これが問題ですよ。ハレルヤ、アメン。そっちへ行けば何かありそうに見えるの、そう見えるの。聖霊の力がないとよ。ただおいしいと思って追いかけていけば、ハレルヤ。この2017年を1年間頑張ってくださいよ。それは大体目が見えるようになる、なるはずだから。今まだ見えない人はいるの、ここにもまだ見えない、何が何だか見えない人はまだいるから、この2017年はもう命をかけて祈ってよ。一般診断も1日3時間以上基本命をかけて祈ってみて、そうすると目が開くの、目が開く、耳が開くの。そうすると今までの自分の生き方が地獄に向かってたのが見えてくる。ここが地獄だとすれば、こうこうこういうところに立ってたのが見えるの、見える見える。もう鳥肌が立つ。皆さん今牧師が今冗談言ってるかのように見えるでしょ。全部牧師はもう見てきた世界の話、見てきた世界。ハレルヤ。じゃあ神様がイエスの名を持って肉体を持って世に行きまして、十字架の上で死んでくださることによって、世の人々が信じればイエスを神の子になる資格を与えられる。で、神の国に戻る道が開いたんですよ。それができた唯一お祈りしかない方がイエス、イエス、アメン。イエスなのにイエス以外にも救いがあると今牧師たちが口を開いて語ってる時代になってきてるの。これは言い換えれば、悪魔がどれぐらいに神の教会を、牧師たちを、信者たちを潰してきたのかが見えるでしょう。悪魔の働きを簡単に表はなりませんよ。皆さんが想像する以上に怖い、強い。勝利している教会より負けている教会がもっと多いの。これが目に見えるまで祈って、他のことを、他のことを考えないで、こういう霊的なことが目に見えるまで祈ってくださいよ皆さん。まずそうじゃないと、牧師が一言なんか冗談のように言った時についてくる人がいなくなるの。これから見てみなさいよ。これから信仰生活するのはある意味では優しい。なんで？聖霊が働くから。でもある意味ではすごい厳しくなる。なんで？一瞬間違えば悪魔がまた強く働きますから。アメン。聖霊の働きも強くなるんだけども、悪魔の働きも激しくなるから、一瞬間違えば一発でやられることあるの。そういう流れが速くなるの。流れが速いところでは気をつけないといけないの。もうそういう時代になってきてるから、はっきり言いますよ。二度と新牧師の説教なんかあって聞くことができなくても、これだけは絶対忘れてならないの。絶対忘れてない。本当にそうなるからよ、本当に。ハレルヤ。ですからまず正しい信仰に立って、聖霊に満たされて、聖霊にとらわれて生きる信仰に立ってよ。それから神の羊の群れを任されるときに、その命をちゃんと守って天国まで導けるしもべになることを目標しないといけない。アメンです。しもべと呼ばれたということは、これは半端じゃない祝福だし、ただこれを下手すれば自分だけやるで多くの人の命まで全部打ち倒してしまう、そういう恐ろしい結果にもなるから、慎重に、ハレルヤ、間違うことがないように頑張らないといけない。信じますか？信じますように。口でいくら信じます、アメンアメンと言っても、俺は信ない、しない、そんなのは。
本当に雨ができるためには、今雨と言った決心、これは決心ね、決心。この決心が本当に実行できて自分のものになるためにはどうすべきだ。十分に祈るべきだ。新学生はオリエンテーションでも、あの面接の時にも言いましたね。1日4時間以上、上限なし、ね、上限なし、最低4時間祈らないと後から大変なの。後から勝利ができない、まともに。最低4時間、朝昼晩分けてもいいから、とにかく全部合わせて1日4時間以上は祈るべきですよ。少なくても。なんで祈れば祈っただけ自分に有益なの。後から見れば分かるの。祈っておいたのは人に盗まれることもなければ、祈ってない人は追いかけることもできないの。全部自分の思いになるの。祈っておけばハレルヤ。それで神様が後で全部報いてございます。ハレルヤ。考えてみてよ。人が金のような光り輝く器として用いられた時に、あの片隅で、ああ俺はどうしたんだろうこれ、うん、いくらあってもダメだとか、惨めになっちゃう、困る。みんな一緒に、今より後ゴールドのように光り輝く器として神様に用いられるしもべになりましょう。信者になりましょう。アーメン。ステパノとピリポはイエス様の十二弟子よりももっと素晴らしくなったの。羊なのに羊、しもべじゃないのに。ステパノとピリポは十二弟子よりももっと素晴らしくなったの。ハレルヤ。ここに来ている今一般信者の皆さんも頑張ってくださいよ。たとえしもべじゃなくても、しもべ以上に頑張ってくださいよ。なぜ永遠なる人生はしもべだけのものじゃないの。一般信者も神の国に行くと報いが待ってますよ。ハレルヤ。アーメン。一番大事なのはまず1日3時間4時間以上一般信者も祈りながら、霊に負けたらどうにもなりませんからよ。今あるのは全部飛んでいきます。今あるのは今の体、元気、健康、全部。あと10年すればみんな当然ですよ。あと20年すればみんな、あいよこうなるの。みんな自分にその時でも残るのは祈ったこと、神の聖霊と共に歩んだこと、神の仕事をしたことなどしか残らなくなるの。アメン。うん、全部なくなる。全部、全部過ぎていくの。全部。ハレルヤ。じゃあ最後に拳を握って、よし、この瞬間からひたすら絶えず祈って、聖霊に満たされて、聖霊と共に来て、神の仕事を優先して、神様に喜ばれるものになり、永遠に永遠に神の御国で光と輝く存在になりましょう。アメン。祈ります。イエス3回。イエスよー。